走り方なんか、いや、なんでその走り方キモい。まだいい。もうええわ。もうこんなん言ってもいちゃうで。もう何になってもマジで。鍵。うまい、うまいそう。入っていいよ。あ、じゃあいいんだ。ボンジョルノ、私のアレッタ。食べよう食べよう。入ろう入ろう入ろう。食べよう。寒い寒い寒い。行こう。優雅じゃない。音楽かな。登山協会が主催するタワーオブテラーのツアーへようこそ。BGM つけんでいいでこれで。
頑張って持って帰ってきた甲斐あったわ。満員電車の中、満員エレベーターの中でも守ってきたカップケーキが。どちらかはどうなんがいい？かっこいい感じ。わしたい。お願いいたします。まず1点こちらになりますね。お間違いないですか？大丈夫です。はい、ありがとうございます。え、あれ本物？すごい武道会みたい。どうぞ。お楽しみ。